ケンケンという練習をご紹介します。ケンケンは、ゴロへの入り方ですね。ゴロに対しての右足で踏み込んで左足をこう開いて取るという練習になります。距離は10メートルくらいで、指導者の方が投げてもらって、でそれでやる、ケンケンしていって最後右足で踏み込んで、ケンケンの回数は何回でも、ポイントはケンケンしていった時に前のめりにならないっていうのを注意してください。前のめりになってしまうとその後の送球が難しくなってくるので、前のめりにならないようにケンケンした後は上体をこう起こしておかない、胸の向きが下に向きすぎない、こういう感じで、やってみてください。